石原昌淳64歳、時、1964年旧美郷村あざ大里の自宅にて撮影。石原昌淳2月5日から1995年10月16日は沖縄県の政治家、実業家。戦前は旧美郷村議会議員、美郷村、助役、沖縄県会議員を戦後のアメリカ政権下では沖縄民政議会議員、群島議会議員、琉球政府立法院議員、道中央教育委員会委員長、琉球工業連合会副会長、沖縄製塩社長などを務めた。勲五等瑞宝章受章。1900年、現在の沖縄県沖縄市合瀬地区にて生まれる。大正の末期から昭和10年頃にかけての沖縄の政治界は、本土の二大政党であった民政党と政友会との対立に巻き込まれて、激しい勢力争いが続いていた。沖縄県選出の国会議員や県会議員のほとんども、この二大政党のいずれかに属し、選挙の際には、自派の議員の選出に懸命であった。当時の沖縄の人々は、この民政党と政友会との対立をシルークルーの対立と呼んでいた。白黒抗争が激しくなったのは、選挙権付与の条件であった納税額の制限が撤廃されて、有権者数が増加した1928年の第16回衆議院議員総選挙以後であった。石原昌淳の出身地である沖縄県美郷村、合わせ地域も例に漏れず、県会議員選挙、村長選挙のみならず区長選挙にまで激しい政争が繰り広げられた。これらの政争が1930年頃から数年にわたり、合わせの市内にも持ち込まれたため、それまでは至って融和的であった自民の人間関係には、次第に軋轢が生じ、自民の社会生活を暗くしていった。昭和に入ってから、白黒の政治抗争は、沖縄県各地で大なり小なり見られ、特に中部の中上郡内は、政争が激しかったようであるが、政争による合わせの感情的対立を憂慮した者たちによって、政争解消への動きが活発化していった。その推進役となったのが、当時、美郷村助役であった。石原昌淳と前収入役の伊佐誠康、並びに両人に協力を惜しまなかった数名の有志であった。彼らの白黒解消運動は次第に功を奏して賛同する者が増加し、やがて対立抗争解消のための調停委員会が結成されるに至った。調停委員会の委員は5区に分かれた合わせの各区から選出された6名ずつ、計30人であった。この委員会によって慎重に作成された調停案は自民総会において承認、可決された。案は以下のようにというものであった。当時の合わせが大きな字であったことも対立抗争を生んだ一因で解消のためには国政に移行する必要があったが、その後各区の区民総会及び自民総会において承認、可決されることになった。1937年5月から、合わせはこれまでの1区制から5区制へと移行して、各区にそれぞれ区長が任命された。そして、合わせ連合自治会長には、石原昌淳が任命された。5区制移行後の事業には、以下のようなものがある。市場の北側にあった池の一部を埋め立て、昭和15年頃に新しく連合自治会事務所を建設した。ここでは、村芝居も行われた。旧事務所は改修して青年会と婦人会の事務所及び図書館として活用した。市場周辺を整備して市場及び市の集会場として活用した。連合自治会の役員の中に参与として青年会代表、婦人会代表を加え自民の声を自治行政に反映させるようにした。このようにして、長年にわたる合わせの白黒の政争は、自民の協力、反省と自覚によって解消し、従前にも増して平穏で、活気のある合わせへと蘇っていった。石原昌淳は、このように、地方自治のリーダーであった。1939年頃から製材業を営むが、前述の通り1946年に、沖縄市の前身である旧美郷村助役、米軍統治下の群島議員。そして沖縄群島政府解消後の1952年3月には第1回立法院議員総選挙に第4区から社対党所属で出馬し当選し、琉球政府時代の政治家として活躍した。一方、1946年に現在の沖縄幸せに沖縄聖園を設立し、沖縄戦で荒廃した阿波聖殿の復興と改良に努め、1954年には近代的紅葉管式聖園工場を完成させて、戦後の沖縄で塩の安定供給を可能とし、沖縄における近代的製塩業の基礎を築いた。その経験が認められて1957年には琉球工業連合会副会長に任命された。また、1958年琉球政府中央教育委員会委員にも任命され、約10年間の在任期間中には同委員長も務めた。1948年、石原昌淳らが中心となり合わせ復興のため合わせ復興期成会が組織された。その大きな目的は終戦後避難先から帰った合わせ住民の居住地が軍用地に接収されたので合わせ軍用地の早期解放を当時の米国民政府に陳情することであった。そして1959年合わせ内海を軍の費用で埋め立て代替の居住地として合わせ住民に与えることを陳情する、合わせ内海埋め立てに関する陳情書と事業計画書を米国民政府へ提出した。その結果、1966年合わせ内海埋め立て事業は竣工することになる。1970年4月29日、長年の功績に対して、勲五等瑞宝章を授与された。1972年の沖縄返還後に、塩の専売制が導入されると、沖縄県の製塩業は歴史の幕を閉じたが、その後も沖縄塩元売社長及び会長を歴任し、晩年まで塩に関わる仕事で活躍した。ありがとうございます。